ちは、おっちゃんドドドドです。今回の動画は NM4 に金田さんバイクみたいなセンターコンソールを作ってみる動画です。作るといっても燃料タンクやエアクリーナーが入ってる箇所なので簡単には増設できそうにはないです。バンディンサイズのカーオーディオも考えてみましたがかなり飛び出そうなので無理そうです。ということで手持ちの iPad を並べてイメージをつかみます。あわよくば iPad を埋め込もうかな。ハンドルを切ってみて干渉具合をチェック。無理です。ハンドルがタンク上に結構切れ込んできます。スマホサイズだと大丈夫そう。やっぱりスマホをはめ込んでみることにしようかな。かっこいい感じに仕上げたいのですがただのスマホスタンドになってしまうのも。とりあえずいつもの段ボール工作、測らずにハサミで切った貼った、まずは大まかな感じをイメージします。パネルが上すぎるとハンドルに干渉するし下すぎると給油口に重なります。面積がどんどん狭く、一旦諦めて違う箇所をカスタムしようかなとも考えましたがここで諦めると諦め癖がつくと嫌なので頑張ってみたいと思います。ハンドル切れ角よし、給油口はなんとかクリアできるように考えてみます。高さはこのくらいがちょうど良い感じに見えます。6.7 インチの iPhone でギリギリな感じ。それではベースとなる段ボール型紙を作ってみます。随分とアナログな感じですがおっちゃん的にこの方法がしっくりきてるので 3D プリンターと通いなと思いつつも何をどうすればよいのかわからないので欲しい道具からは除外しております。ということで安い工具たちと共にカスタマイズ作業です。さて問題その1、センターコンソールなのにただのスマホスタンド。ナビゲーションの画面やら何かのボタンやらいろいろついてる感じのまさにコンソール。しかしスペース的にほとんど何も埋め込めない。問題その2、燃料タンクのキャップの開閉。別の箇所にタンクキャップを、これは安全面ですぐに却下。スライド式か開閉式にして問題のクリアとするかどうか。この問題も合わさってコンソールにいろいろな細工が不可能に。問題その3、既存のパーツを使うと金額が上がる。これはおっちゃんの経済力が関係してくるので笑い。ヒンジとかスイッチとかいろいろ買うとお高い。安く済ませたいおっちゃん的に問題3が痛いです。これはどうもセンターコンソールっぽいスマホスタンドがメインの画面。こういった感じになりそうです。かっこいい感じには仕上げたいな。そして寒くなってからの FRP 作業、去年も同じ感じでパーツ作りをしてた気がします。寒くなったら FRP 作業が恋しくなるのでしょうか。また FRP 素材を注文しときます。少しずつ FRP 関連の材料も値上がりしてるので節約しつつ作業をしてみたいと思います。実は分け合っていろいろと貯金をしてるので今回のセンターコンソールの製作もどうしようかなと思いましたが面積が少なく素材も少しで済むんじゃないかなという楽天的な考えで作業を開始しました。実際はすでに予算オーバーしてます。見積もりが甘いおっちゃんドドドドです。なんとかなるでしょう精神で始めてみた NM4 の改装計画ですが YouTube の履歴を見てみると約2年経ってることに気がつきました。2年もやってるのにすごいカスタマイズをしてないことに気がつくおっちゃん。2年前は金田さんバイクみたいな感じに外装フルカスタムするぞと息巻いてましたが2年経ってもまだちょい足しの NM4 です。
いやちょい足しの NM4 でも良いのです。これがおっちゃんドドドドの NM4 ライフ。かっこいい感じに話をしてますが、実際には段ボール細工のおっちゃんです。そして今もまた段ボールから何かを作り出そうとしてます。長々と段ボール工作動画を垂れ流ししてすみません。そうしてる間に段ボールコンソールパネルが出来上がりました。まだまだベース段階なのでこの形にならないかもしれません。今ならまだ段ボールなので作り直しが効きます。合わせてみます。見た目では良い感じ。スマホが入るサイズに段ボールをカットしてみました。 FRP もこんな感じでサクサク作業できたらいいな。やっぱりスマホスタンドです。ということで今回の動画はここまで。ご視聴ありがとうございました。